ガウスの法則とコンデンサーの、電気容量、それから分極電荷についてお話をします。まずガウスの法則は、コンデンサーの2倍の極板があればその間は電波になっているんですね。ここは一様な電波というんですが、この傾きが一定の電波を電気力線で表そうとしたというのがガウスの法則です。ここには電気力線がこのように通ってるんですが、E ニュートンマイクーロンの電波には1平方メートルあたり E 本の電気力線を引くことにしましょうと。まずここから始めます。10ニュートンマイクーロンの傾きの場所は1平方メートルあたり10本の電気力線を引きましょうという意味です。こうすると9クーロンの電荷からは 4πk9 本の電気力線が出たり入ったりしていますよという結論になります。ね、プラスの電荷からは出ます。マイナスの電荷には入ります。9クーロンの電荷からは 4πk9 本の電荷が出る、入るという結論になります。ちょっとまずここを簡単に証明しましょう。電荷から距離が R メートルの場所、ね、これ今点電荷ですから、点電荷の周りの電波の式はですね、点電荷から R メートルの場所の電波傾きは K×R^2 ニュートンマイクーロンです、ね、これはこの場所は1平方メートルあたり K×R^2 本の電気力線が通っているということになりますでしょうか。ね、1メートル1メートルの四角の中をこんだけ本の電気力線が通っているということになります。ということは、この電荷の周りを9で覆えば、この電荷から出ている全ての電気力線の本数を数えることができますよね。1平方メートルあたりがこんだけ本ですから、この半径 R の9を貫いている矢印の数はこれかける9の表面積ね、4πr^2 すればいいわけ。これを 4πr^2 すると、点電荷から出ている9クーロンの点電荷から出ている電気力線の数は 4πk9 本という結論が得られますよね。これをガウスの法則と言います。静電波に関するガウスの法則と言います。レンズのところも出てきましたね、ガウスの法則はね。はい、これまず覚えてくださいね。この2つですよ。ではどういうところに使えるかっていうのをまずやっていきましょう。極板に電気量が9クーロン溜まっています。そうするとこの極板からは、この9クーロンの電荷から 4πk9 本の電気力線が出るので、極板の右側に 2πk9 本、左側に 2πk9 本の電気力線が出ます。合計 4πk9 本です。極板には厚みがないので上下には出ません。 2πk9 本、2πk9 本。もう一枚マイナス9クーロンの電気量を貯めた極板を置きました。ね、そうするとここには左から 2πk9 本、右から 2πk9 本の電気力線が入ってきます。いいでしょうか。よく見るとこの左の極板の左側は右向きの電気力線と左向きの電気力線が 2πk9 本ずつなので、これなくなっちゃうのです。なくなっちゃうのです。右側の極板の右側は右向きの電気力線と左向きの電気力線が 2πk9 本ずつあるのでなくなってしまいます。ここ電気力線なくなっちゃうのね。つまり、極板と極板の外側は電波じゃなくなっちゃう。これコンデンサーですよね。で、極板と極板の間には黄色が 2πk9 本、白は
ここから出るやつですから右向きですよ、ね、右向きの白も 2π 軽球本合わせてここには 4π 軽球本の電気力線が通ることになります。ね、コンデンサーの極板管急空炉に溜まっているコンデンサーの極板管には 4π 軽球本の電気力線が通っていることになります。この極板の面積をS 平方メートルとしますね。そうすると電場の大きさ、電場の強さは、本毎平方メートルで表そうという話でしたから、1平方メートルあたり S で割って本数が 4π×9 こうなりますね。これが E なんです。これがニュートン毎クーロンになるわけね。ところで電場というのは極板の距離を D とすると、ね、電場と電場の間のボコンベコンの落差を V ボルトとすると、この電場というのは D 分の V でも表せましたね。はい、これとこれ、これとこれ、きれいに書いてみましょう。こうなりましたね。この式何か見えてきませんか？何か見えてきませんか？Q と V が入った式、何か思いません、思い出しませんか？ちょっと変形してみましょうね。Q イコール何とか V。これ持っていきますよ。こうなりました。ね、何か見えてきますね。ここが、ここが、イプシロン D 分の S の形してますよね。これコンデンサーの電気容量、ここに電気容量が入るわけ。電気容量でしょ。 D に反比例して S に比例するね。極板の間隔は狭い方が性能がいい、広い方が性能がいいね。入ってますよね、ここね。とここが違うのね。ここがイプシロン有電率だったのが 4πK、 K はクーロン定数分の1ね、 3.14 ねに変わったわけ。だからイプシロンというのは 4π 系分の1だっていうことも分かります。コンデンサーの溜まる電気量の公式が分かるし、それから電気容量、コンデンサーの性能を示す式も、あ、なるほど、 D と S との関係が分かるなということも分かります。こんな風に利用できます、ガウスの法則ね。次、分極電荷ね。はい、コンデンサーに急空炉溜まっています。マイナス極のね、ここには電気力線が、まあ、6本あるとしましょうか。で、ここに金属板を挿入します。はい、金属板の中には自由電子がうじゃうじゃいますよね。原子から出ていっていいよ、その原子に行っていいよっていう電子がいっぱいいるわけね。ここには金属の原子がいっぱい並んでるんだけども、このマイナスに睨まれた一番近いこの金属原子内の電子がマイナスとマイナスで反発して隣の原子に移るわけね。だからここはプラスになっちゃうわけで、ここはもともと電子がいましたから、その電子が追い出されてここに来るわけね。一番上端の原子の中に電子が過剰になるわけ。真ん中はプラマイゼロです。1,2,3,4,5,6 個、この6個のマイナスに睨まれた電子が移動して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 、本当は3個じゃありませんよ、いっぱいいるんですよ。一番端に電子が過剰な原子ができて、一番端に電子が足らない原子ができるわけね。これが金属板の様子。この現象を静電誘導って言いました。で、電気力線どうなるかっていうと、この極板からこの極板にもともと電気力線があったのね。プラスからマイナスにいってるわけね。6本あったわけです。ところがこの金属板の中にプラスとマイナスができたので、ね、でこの下向きの黄色と上向きの緑が打ち消し合って、金属板内は電気力線がなくなっちゃう。だからこんな風になります。ここは坂道、元のまま。ここも坂道、矢印方向に下り坂
でも金属板の中には電波がないの、傾きがない、平地になってるから、横から見るとこんな感じね。ここは坂道、ここも坂道、傾斜は一緒、でも金属板の中は平地になります。これが金属板のを挿入した場合の電波の様子になります。次、金属板じゃなくて誘電体、不導体を入れたらどうなるか。これ不導体ね、誘電体です。非誘電率、イプシロン R にしておきましょう、まあ、3というイメージにしましょうか。3倍性能良くなるよっていう誘電体を入れました。誘電体の中には自由電子がありません。誘電体の家族の中には陽子と電子がいるんですけども、このマイナスに引かれてこうなるのね。電子が逃げるわけね、陽子が近づくわけね。こんな感じね、これ誘電分極っていうわけ。電子が出ていくことはできないけれども、家の中で、家族の中で、電子の位置とプラスの陽子の位置が偏るっていう現象を誘電分極っていうわけで、これをね、この様子をどう書くかっていうと、非誘電率3の場合は、こう書くんですよ。6個できないのね。あの金属のように自由電子が動いちゃってしっかり電気力線ができるんじゃなくて、偏るだけだから電気力線ができる本数が少ないのね。で、非誘電率が3の場合、誘電体内部の電気力線が3分の1になる、ね、だから3分の2を消さなきゃいけないわけ。もともとは6本あったわけね、6本あったわけね。でもこいつ、こいつ消すわけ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 、ね、この白と黄色が消すわけね。これが生き残ってるわけ、こいつ消されずに生き残ってる。あとは消された、消された、こいつ生き残ってるのね。3分の1である6本あったうちの3分の1である2本が生き残ってる。で、4本は誘電分極による電気力線によって打ち消されたわけっていう考え方。結論書くと、6本、休憩者ね、6本、休憩者ね、ここは2本だけになっちゃった。3分の1になった。イプシロン R が3であれば3分の1本になったわけ。残りの3分の2本はここに、この黄色い矢印ね、プラスとマイナス、プラスとマイナスという電気力線を作る分極電荷によって、4本の分極電荷による電気力線によって、元からある極板から出る6本の電気力線のうちの4本が打ち消されたと考えるんです。この打ち消した4本の誘電体内部にできた新しい電気力線を作った電荷のことを、これを分極電荷と呼ぶ。いけますか。だからイプシロン R の非誘電率の場合は、誘電体内部の電気力線は3分の1になるから、3分の2急空論の誘電で分極電荷ができます。が誘電体の表面に生じているわけ。はい、これ絵にしときましょうね。これはどうなるかっていうと、急斜面、緩斜面、急斜面ですね。急斜面、緩斜面、急斜面、こんな感じになりますね。急斜面を下って、6本の急斜面、誘電体内部は緩斜面2本ですから、電気力線の密度が少ないと電波が小さい、傾斜が小さいわけ。ここは6本だから急斜面、こんな斜面になります。はい、以上分極電荷のお話でした。